京阪電車をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は被災地行きです。まもなく発車いたします。この電車はワンマン運転です。ご利用のお客様は運転士までお知らせください。なお、緊急時は各車両の緊急用押しボタンで運転士にお知らせください。そうやね。ただね、あそこの焼きそばとか頼むじゃない。辛いなんですよ、もののソースがさ。その作った時はそういうあれなんですよけど、辛めのとかじゃない。そうしてっていうような辛い。いや、いくら取るかちょっと言うんじゃないけど。次は宮の坂です。扉を閉めます。ご注意ください。なんかハンカチがびしょ濡れみたいな。汗を兼ねて書かないからちょっと健康的にはいいかしら。どうそれぐらいで。次は星ヶ丘です。星ヶ丘です。今日はありがとうございました。本当に。次は村野です。扉を閉めます。ご注意ください。